歌える弾けるピアノ曲集1の、さよなら24、25ページをやります。この曲も、いっぺんに両方やらないで片手ずつやります。これリズムが意外と難しいので、たたと早めに打つ8分音符がところどころありますので、先に、両方とものこの膝ポンをやります。リズム打ちをやりますね。難しい人はこれ片手だけでいいんですけれども、楽譜を見ながら右と左が同時に打つなと思うところは両方とも手をポンやります。右しかないところは右だけポンですね。左ばっかりポンポンやるところもあります。ではリズム打ちをやってみます。難しい人は、片方だけ、タンタンタンとこう膝の上で、私ここでやりますけども、皆さんは膝の上でこう打つ練習をやってみてください。一番優しくやってみます。1、2の、はい。タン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 、次のページですね。タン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 タタタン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 タタタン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 タこの曲の特徴は右がポンポンと打ったらこの右が止まってる時に左が動きます。左が止まったらまた右動いて交互にこう動いてる感じです。お話をしてるような感じにこうなりますので、気をつけてください。では右と手を、まだ弾かないですけどもドレミを読む練習をちょっとやってみてください。1、2の3で最初のミーミーレードを言っていってください。1、2の3、ミーミーレードミーミーレードミーファーソーソーファーミーファーレーミーファーファーミーレーミーミーミーファーソーミーミーこの読むときに気をつけるのは、真ん中あたりですね。ミファソソファミファ、このミファソソまではゆっくりなんですが、ファミファのところでタッタッタのリズムになりますので気をつけてください。もう一回、右のページここだけの部分をちょっとやってみますね。ミファソから言っていってくださいね。せーの。ミファソソファミファレミファファミレミ、どうしてもこう難しい人はまた手拍子でこうやってみてください。タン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 タタタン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 タタタン、ゆっくりタンタン行くところとタタと速いところがずれてしまったり、あるいは慌ててパパッとこう全部早すぎてしまったりしないようにしてください。十分膝ポンとか、だからドレミ読めてから、この右手を引く練習をしてください。で、また右で今度、今引きますけれども、今度は手を上げるところ、ね、さようなら、で、息を、ちょっと歌で言うと息を吸うなと思うところで手を上げます。例えば、さようなら、普通ここで息吸います。息吸うなというところで、ちょうど音が、言葉が切れて途切れるので手をこう上げます。で手をゆっくり上げて、でまたゆっくり上げますね。もう一回いきますね。ミーミーレードを上げます。ミーミーレードを上げます。で、次は、その長い音ないんですけれども、ミーファーソーソーファミファまでいきますね。次のページね。ミーファーソーソーファミファ。ここでちょっと一瞬音切れる感じですね。それまではずーっと力を入れてスラーでやります。せーの。ミーファーソーソーファミファ。次。ミーファーファミレミ。この最後のミもちょっとあまり無理やり切る
る必要ないですけども、ちょっと手を離します。これね、ソラがちょっと切れてるところですね。もう一回ミーファーソ、ミーファーソ、ソーファミファからいきます。1,2 のはい、ミーファーソーソーファミ、離してレミファファミレ、離してって感じ、ちょっと離します。で一番最後ですね、ミミファーソー、せーの、ミミファーソー、上げます。ミミレド、上げます。ちょうど長さが長くなって息吸うなってところで、ちょうどこう上げる。で、また引いて引いて、引き終わる頃にまた手を上げるという練習をしてみてください。そうすると、ちょうど歌を歌ってるようにこう流れるいい演奏になってきます。全部こう、ここで切ってしまう。一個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 こう切ってしまうと、言葉で言うと、さよならっていう表現になってしまいますので、できるだけ、ちょっとここに重しを乗せてる気持ちで、ずーっとこう音がこう繋がっていくようにこう、練習をしてみてください。上げるときはこうやって上げないで、指先ついたままで、ここ引っ張ってるつもりで、こんな感じですね。こういう感じの、もし難しいとこういう練習をするといいです。グーして、こう手首から、だからこうじゃないですね。引き終わったらこうやって、また次の音を弾いて、まあ、実際にこうやって指をこうやって当ててこうやってやるんですけれども、こういう練習をよくやってみてください。手首柔らかくして、弾くと、あまりこうガチャガチャとこう急いで、せわしい演奏にならなくて済みますので、次に、左手の練習をします。その前に左を読む練習をまずやってください。左手のこの平音記号のドからミ、ここの音を読んでいってください。もし難しい人はゆっくりゆっくりで構わないので、一番最初、左の音、ドですね。じゃあ、せーのーで、ドを言います。せーのーで、ドー、次、ミですね。ミー、ミー、レー、ドー。また、ミミ、レド。ミー、ミー、レー、ドー。次、レです。レー、次、ソ。ソー、次、ド。ドー、また、ドです。ドミミファソミミファソ、最後ドド、左手がよく読めたら今度弾く練習をします。もう一回左手弾いてみますね。左小指をここに置いておきます。で、親指が落ちたりしないように丸い形で手を置いておいてください。では弾く練習をしてみます。せーので、ドーミーミーレドーミーミーレドー、次レです。レ、次ソ、ソドードー、次ミミ、どうとか3つ分長くするとこ気をつけてください。で、右手だけ左手だけがうまくいった人は初めてそこで両手の練習をしてみてください。で、両手で弾いていますけれども、もちろん難しい人はまた前に戻って練習してから今この両手のを見ていってください。で、両手でやってみます。で、弾く前に3の指がミ、ここを確認してくださいね。で、左手の小指が、5の指がどう確認してください。で、手が落っこってないかどうか、全部揃ってるかどうか。こういう時伸ばしてもちょっと引きにくいので、ちょっとボール持つように丸くしてください。じゃあ、せーのーでで入りますね。せーのーで。Thank you.
ざとこの手を上げるのをこうやらないでこうあのじーっとしてこう弾いてみたんですけれども、出来上がってきましたよ。これが右は終わったら上げる、左手もちょっと終わったら上げる、だからスラーでひとまとまりと思って、耳レードスラー切れてるからここでお手手上げます。でまた耳レードこう手を上げます。まあ、左もこの、ね、別々の動き難しいんですけれども、左も耳レードが終わったら上げます。まあ、これ応用ですけれどもね、じゃあちょっと今度は、これ上げるのもやりながらいきますね。1,2 のはい、最後も手をこういうふうにやってお膝の上に乗せます。